はい、こちらが完成品になります。表引き上げ編みと裏引き上げ編みを交互に編んでいったシンプルな作品なんですけど、この立ち上がりの境目があまりわからないように編めている作品になります。はい。どうしてもね、立ち上がりが目立ってしまうのが嫌な方でも、編めるように工夫して編んでますので、ぜひ最後までご覧ください。ちなみに、ここが境目になります。本当にパッと見あんまりわからないように編めてますので、はい。サイズが、平置きでだいたい25センチで、深さが、23センチぐらいかな。22センチぐらいになります。重さがだいたい 86g になっています。こちらが使用糸になります。テリアという、ウールとナイロン半分半分 50% ずつ入った糸になります。こちらの糸は、2周年を迎えたフースさんからご提供いただきました。2周年大変におめでとうございます。糸ありがとうございます。100g 巻きの糸長が 220m になる糸になります。オフホワイトですね。ふわふわとした糸になっています。こんな感じでよりがあまりない、綿を伸ばした感じの糸になっています。かぎ針は最初に 5.0mm の8号針を使用します。その後 4.0mm の7号針、最後に 3.5mm の6号針を使用します。このように糸を持って針に糸をかけてくるっと回して、また針に糸をこのようにかけて輪に通して手前側を引っ張ってここの結び目を絞って向こう側長い方を引っ張ると輪が縮まります。鎖を9目編んでいきます。ここから1、2、3、4、5、6、7、8、9。そして、立ち上がって、引き抜き編みを編んでいきます。編み地をひっくり返して、ここが今鎖を編んだところなので、その次のこの裏山を、このように針を入れて引き抜いていきます。はい。そしたらここが、1段目になるので印をしておきます。全部、1目ずつ裏山を拾って引き抜いていきます。はい、このように9目引き抜きました。そしたら、立ち上がり鎖1目編んで編み地をひっくり返して向こう側のこの鎖を、1本だけ拾って引き抜いて、また9目編んでいきます。はい、この編み方を繰り返し、編んでいきます。はい、このように110段編んできました。だいたい4センチの46センチになります。だいたい10センチで24段くらいになります。幅を増やす場合は
10段ずつ、だいたい4センチぐらいずつ、4センチ間隔で増やしていってください。なので今110段編んできましたけど、また増やす場合は、あと10段ずつ、4センチずつ増やす感じで、調節してください。このまま閉じていくので、このように輪にするので、どっちを表にしようか決めてもらって、こちらの方が、ちょっとゴム留めみたいな感じになってるので、こちら側を表にしたいので、このように合わせて閉じていきます。では、リブ部分を閉じていきます。最初に鎖を1目編んで、向こう側の、この最初にね、1段目マーカーしたところではなくて、この作り目のね、この鎖の半目手前部分を拾っていきます。こういうところですね。ここを向こう側は拾っていきます。で、手前はここが最終段の引き抜いたところの目ですけど、ここではなくて一段前のここの部分、鎖になってるこちら側を拾っていきます。なので、こちらはここに針を入れて、で向こう側は、この作り目の半目手前部分に針を入れて糸を引き抜いていきます。はい。こちらと作り目のところですね。はい。はい、これで9目閉じ終えました。そうすると表に返してもこんな感じであんまり境目がわからない感じに閉じられたと思います。ここですね。はい。そしたらここから帽子の上の方を編んでいきます。長編みで一周編んでいきます。で、立ち上がりを鎖1目で編みます。そして、ここが今閉じたところで、ここが鎖になっています。この間、すぐ閉じたこの谷のところに、針を入れて、ちょっとここ、穴になってますので、横のこの付け根のところに針を入れて
長編みを編んでいきます。2本引き抜いて、また針に糸をかけて2本引き抜きます。そしたら最初の目にマーカーを入れておきます。でこの、作り目の最初の糸端は編みくるまずに後ろの方に、置いて編んでいきます。今ここに長編み1目編んだので、次この鎖を越えて、またここ穴ちょっと開いてる感じになってるので、このところに入れないで、こちら側の、ところにこのように針を入れて長編みを編んでいきます。針に糸をかけて、ここの隣のところに針を入れて長編みで、1、2、3、4つ長編みを編んだら、長編み5つ目は増し目を編みます。ここが鎖の山になっているところなので、隣に針を入れて長編みで、また同じところに長編みをこのように編んでいきます。はい。同じように、4回1目ずつ長編みを編んだら、5回目は長編みの増し目。はい。こういう感じで1周編んでいきます。はい。1段目の最後に来ました。長編みの最後増し目をして、ここが、閉じ合わせたところに、なるので、ここ、最初の目に糸を引き抜くんですけど、この時に、1回針を取って、この最初の目に針を入れて、この最後の目をこのように引き出して、で、ここでまた、立ち上がりの2段目立ち上がりの鎖を1目編みます。はい。そしたら針に糸をかけて、ここから表引き上げ編み、裏引き上げ編み、表引き上げ編み、裏引き上げ編みを交互に編んでいきます。この時に、長編み、この普通に取るんじゃなくて、この立ち上がりの前段の立ち上がりの鎖1目のところから合わせて、この長編みの足とこの鎖の立ち上がりのところをいっぺんに針を入れてから、糸を引き出して表引き上げ編みを編みます。2本引き抜いて、また針に糸をかけて2本引き抜きます。はい。これで、表引き上げ編みが編めました。今度は普通に裏引き上げ編みです。針に糸をかけて、後ろからこのように足のところに針を入れて、糸を引き出して、針に糸をかけて2本、針に糸をかけて2本引き抜きます。これが裏引き上げ編みです。次からは普通に表引き上げ編み。針に糸をかけて2本、針に糸をかけて2本。で交互に編んでいきます。裏。で、増し目のところも普通に表引き上げ編みを
編んで、増やした目の方を裏引き上げ編みで編んでいきます。1周編んでいきます。はい、2段目1周表引き上げ編みと裏引き上げ編みで編んできました。最後は裏引き上げ編みで終わっています。そしたらまた同じように、ここの最初の目のところに針を入れて、はい、で、今抜いた目に針を入れて糸を出して、これで2段目が終わったことになります。そしたら同じようにまた立ち上がり鎖1目編んで、今度は前段表引き上げ編みを編んだので、今度は裏引き上げ編みから編んでいきます。針に糸をかけて、またこの前段の立ち上がりのこの鎖の横から針を入れて、長編みのところを通って、針に糸をかけて、で、糸を引き出します。はい。で、今3本かかってるので、針に糸をかけて2本引き抜いて、また針に糸をかけて2本引き抜きます。これで裏引き上げ編みが編めました。で、マーカーを入れておきます。そしたら今度は表引き上げ編み、裏引き上げ編みを交互に編んでいきます。はい、3段目の終わりに来ました。そしたら、針を引き抜いて、最初の目に後ろから、針を入れて、最後の目を引き出して、でまた輪に針を入れて、これで3段目が終わりました。同じです。4段目は今度は、表引き上げ編みから始まります。立ち上がり鎖1目編んだら、針に糸をかけて表引き上げ編みから編んでいきます。この立ち上がりの目の横から針を入れて、長編みと長編みの足のところから針に糸をかけて、糸を引き出して2本引き出して、針に糸をかけて2本引き出します。マーカーをして裏引き上げ編み、後ろから長編みを編みます。表引き上げ編み、前から長編みを編む。これで、交互に、段を進めていきます。10段、最初の、1段目の長編みだけのところも含めて10段はこの8号針で編んで、11段目から5段は7号針で、また次の5段は6号針というふうに、針を細くして、10段以降を編んでいきます。このように20段編んできました。そうするとだいたい深さが21センチになります。
で、最後1段は、目を減らして編みます。立ち上がり鎖1目編んで、この最初が表引き上げ編みで編んでますので、針に糸をかけて、また、立ち上がりの鎖のところからこの表引き上げ編み、同じように表引き上げ編みを編みます。一応マーカーをします。そしたらまた針に糸をかけて、この裏引き上げ編みを飛ばして表引き上げ編みのところにまた表引き上げ編みで編んでいきます。飛ばして表引き上げ編み、これで一周編みます。そしたら一周編んできました。最後の表引き上げ編みを編んだら、そのまま糸を引き出して、最後、ここを閉じるので、引き出してカットします。そしたら、閉じ針で、ここ、最初の目ですので、ここに、針を入れて、最後の目に針を戻して、一回このようにチェーンを作って、それからここに、針を通して、並縫いでいいので、このように針を通していきます。で、少しずつ絞りながら穴を、閉じていきます。はい。そしたらギュッと絞って、もう一周、ここはもう適当にもう一周、もう2周ぐらい針を通して、はい、こんな感じで完全に穴を塞ぎます。そしたらそのまま裏側に針を通して、裏側に糸端を縫い付けて、糸端の始末をします。はい。そしたら、ちょっと長かったです。カットして、こんな感じで出来上がりました。そしたら、最初につけた
マーカーですけど、ここのところがつなぎ目じゃない、境目ですけど、本当にあまりこう違和感なく編めてると思います。はい。で、ここがちょっと目立っているかな。なので、この、まああんまり気にならないですけど、本当に完璧に仕上げたい方は、ここの、最初の糸端を利用して、ここをちょっと、こういう感じに、はい。ちょっと境目がわからないようにしてから、糸端の始末をこの耳のところ、この最初に閉じたところにこんな感じに縫い付けて、はい、カットします。も外して、はい。こんな感じに出来上がりました。ね。綺麗に仕上がったと思います。スチームを当てていいかわからないので、このまま完成になります。はい。可愛く出来上がりました。残りがあとこのぐらい残ってるだけですので、手の緩い方でもちゃんと一玉で編めるようにできていますので、ぜひ編んでみてください。たくさん余った方は、この深さをもっと深くすることもできますし、またボンボンとかね、最後につけてもいいんじゃないかなっていうふうに思います。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。